皆様こんにちは、セリナです。今回は11月18日発売、ディオールバックステージクリスマス2022より、バックステージアイシャドウパレット009番バーガンディと、アディクトリップグロー035番のバーガンディをご紹介していきます。ご紹介が遅くなってしまったのですが、まだ公式のオンラインブティックでもカートに入りましたので、今回も1色ずつの単色塗りと2パターンのメイクルックをご紹介していきます。同時発売の008番のカーキと028番のミンティーローズのリップは別の動画でご紹介させていただいておりますので、こちらも気になった方はぜひチェックしてみてください。こちらのチャンネルでは他のブランドのクリスマスコフレのご紹介やギフトにおすすめのデパコスリップをご紹介しておりますので、気になった方はぜひチャンネル登録して動画もチェックしていただけたら嬉しいです。また、サブチャンネルではご質問やリクエストいただいた動画をアップしているのと、動画の更新情報は Instagram や Twitter で告知しておりますので、ぜひこちらもチェックとフォローしていただけたら嬉しいです。それでは早速始めていきます。ディオールバックステージクリスマス2022。2022年クリスマスは華やかなホリデーシーズンにふさわしい深みのあるバーガンディ系と鮮やかなカーキ&ゴールド系2色のカラーにフォーカス。ご紹介していくのはディオールバックステージアイシャドウパレットの009のバーガンディ。鮮やかな発色で様々な質感を楽しめるアイパレットということで、009番のバーガンディはルミナスカラーを基調としたバーガンディ系。続いてディオールアディクトリップグロー。唇にカスタムカラーの輝き。97% 自然由来ティントリップバーム誕生。035のバーガンディはバーガンディカラーです。では、バックステージアイシャドウパレット009番のバーガンディをまずは1色ずつ単色塗りで見ていきたいと思います。まず上段の左上はプライマーです。こちらはバックステージアイシャドウパレットに共通で入っているもので、008番のカーキのパレットにも同じものが入っています。このプライマーは伸びも良くて、でもベタつかないタイプで使いやすいです。カラーもおとなしみがいいタイプですね。今回はプライマーなしの状態で単色塗りでカラーを見ていきます。上段の中央のカラーはトップコートタイプ、ゴールドのカラーです。こちらも08番のカーキに入っていたトップコートと同様、ラメのきらめきがとても綺麗です。少し黄身を感じるシャンパンゴールドのようなカラーです。はい、1色目のトップコート、ゴールドはこんな感じでした。008番のカーキパレットのトップコートと同様、しっかりとしたきらめきは感じますが、そこまでギラギラしすぎていないので、上品ですごく綺麗ですよね。続いてこちらのカラーはサテンタイプ、ソフトブロンズのカラーです。サテンタイプはこの繊細なツヤ感がすごく綺麗です。カラーも意外としっかりと発色しますね。このカラーすごく可愛いです。はい、2色目のサテンタイプ、ソフトブロンズはこんな感じです。名前の通りのソフトブロンズという感じですが、少しオレンジのニュアンスも感じて、柔らかさがあって可愛いです。はい、1色目と2色目、引きで見るとこんな感じです。続いてこちらはサテンタイプ、ローズゴールドのカラーです。こちらも先ほどと同様のサテンタイプですね。008番のカーキのパレットよりも、今回のこの009のバーガンディの方が発色がしっかりとしている感じがします。同じサテンタイプでもこんな感じで、ちゃんとカラーが乗る感じがしますね。ちらも艶めきがすごく綺麗です。
はい、3色目、サテンタイプのローズゴールドはこんな感じでした。こちらも柔らかいニュアンスのカラーですごく可愛いです。ローズゴールドというカラーですが、少し青みの要素も感じるようなローズカラーなので、上品さもありつつ透明感と可愛らしい印象も与えてくれます。このカラーもすごく可愛いですね。続いてこちらもサテンタイプ、ルビーのカラーです。パレットで見てもしっかりと発色しそうなカラーですが、実際まぶたの上にのせてもこんな感じでかなり発色がいいです。でも指でぼかしていけば馴染んでくれるので、指塗りでも問題なく使えます。隣に塗っているローズゴールドと同じサテン質感ですが、こちらのルビーのカラーはツヤ感は少し抑えめです。はい、4色目、サテンのルビーはこんな感じでした。指で塗るとこのくらいしっかりと発色しますが、伸ばしていくとこんな感じで綺麗にぼけてもくれるので、意外と指塗りもしやすかったです。サテン質感ですが、ツヤ感はかなり抑えめで、ベースはふんわりとしたマットタイプのような発色で、その上に少し断面が乗っているような感じです。はい、3色目と4色目はそれぞれ引きで見るとこんな感じです。続いてこちら、マットタイプ、スモーキーレッドというカラーです。マットタイプも発色はしっかりですが、ふんわりとしているので、指でもぼけます。先ほどのルビーとはまた違ったくすみ系のレッドカラーですね。はい、マットのスモーキーレッドはこんな感じでした。マットタイプも発色はしっかりしていますが、ふんわりとぼけてくれるようなタイプです。軽い質感なので指塗りもしやすかったです。続いてこちら、サテンタイプのダークコッパー。こちらはサテンタイプですが、先ほどのルビーのカラーと同様、発色がしっかりめで、ツヤは抑えめのタイプです。隣に塗っているスモーキーレッドと同様、少しくすみ感と深みのある大人っぽいカラーです。はい、サテンのダークコッパーはこんな感じでした。隣に塗っているのはマットタイプですが、マットタイプと比較してもあまりツヤ感は感じないような質感ですよね。コッパーカラーとのことですが、赤み要素が強いので、このパレットのレッドやバーガンディのカラーとも相性が良さそうです。はい、5色目と6色目、引きで見るとこんな感じでした。続いてこちら、マットタイプのサンタル。発色もしっかりですが、粉質が軽いタイプです。ベーシックなブラウン系という感じのカラーですね。はい、マットタイプのサンタル、こんな感じです。黄身によっていないベーシックなブラウンなので、このパレットのレッドやバーガンディ系のカラーとの相性もすごく良さそうです。同じマットタイプのスモーキーレッドよりもさらに粉質が軽い感じがするので、今は指でしっかりと発色させましたが、薄く調整しながら塗ると程よい陰影をつける時にも使えそうなカラーだなと思いました。最後のカラーはマットタイプのバーガンディです。ベースはマット質感ですが、かなり微細なラメが散りばめられています。はい、最後マットタイプのバーガンディ、こんな感じでした。本当に名前の通りのバーガンディカラーという感じで、前半のカラーは意外とレッド寄りのものが多かった印象ですが、こちらのバーガンディカラーが今回のパレットでは一番パープルの要素も感じるような赤み系のカラーでした。深みもあって可愛いですね。はい、7色目と8色目、それぞれ引きで見るとこんな感じです。ではここからはアイシャドウパレットを使ったメイク2パターンをご紹介していきます。今回のパレットは上段のカラーが比較的明るめで、下段に行くにつれて深みが出てくるような感じだったので、まず1つ目のパターンはこちらの4色を使った明るめのメイクをご紹介していきます。まず左上のプライマーを塗っておきます。続いてサテンタイプのソフトブロンズを指に取ってアイホール全体に塗っておきます。
ちらのパレットのサテンタイプはもともとツヤも発色もいいタイプだったので、プライマーなしでもすごく綺麗でしたが、プライマーと組み合わせるとこんな感じで、よりカラーがしっかり乗る感じがします。続いてサテンのローズゴールドを指に取って、上まぶたの目頭側に入れていきます。目頭から黒目の中心あたりまでこんな感じで指でしっかりと広範囲に塗っていきます。こちらのカラーも柔らかくて少し青みも感じて可愛いですよね。サテン同士のグラデーションでツヤがとても綺麗です。続いてサテンのルビーをバックステージアイシャドウブラシの L に取って、上まぶたの目尻3分の1に締め色として塗っていきます。あえてこの太めのブラシで塗ることで、ふんわりとなじませながら自然なグラデーションを作っていきます。同じサテンタイプですが、こんな感じで今塗っているルビーのカラーはツヤ感が抑えめなので、ちゃんとアクセントにもなりますよね。続いてサテンのソフトブロンズをバックステージアイシャドウブラシの S に取って、下まぶた全体にも入れた後、最後にマットのスモーキーレッドをブラシに取って、薄く上から重ねて赤みを足していきます。あまり濃くなりすぎないように軽く重ねていきます。はい、こんな感じで1つ目のメイク完成しました。1つ目のメイクは今回のパレットの比較的明るめのカラーで組み合わせてみました。明るめでサテンの質感が多かったので、ツヤがすごく綺麗ですが、発色はしっかりとしているので、ちゃんと締め色の効果や程よい陰影もついて、すごく可愛いメイクに仕上がったかなと思います。今回のパレットは全体的にレッドやバーガンディのカラーがセットされていましたが、青みを感じるカラーと温かみを感じるようなカラーのバランスがすごくいいなと思いました。絶妙な配色なので、同系色のメイクですが、ちゃんとポイントもあるようなメイクに仕上がります。今回のパレットすごく可愛いですね。続いて2パターン目は下段の深みのあるカラーを使ったメイクです。まずプライマーを塗っておきます。続いてマットのバーガンディを指に取って、メイホール全体に塗っていきます。アイシャドウベースを使うとこんな感じでかなりしっかりとした発色に変化します。少量ずつ取ってしっかりまぶたに密着させるようにやっていくと綺麗に発色していきます。マットのサンタルをバックステージアイシャドウブラシ S に取って、上まぶたの目の際に締め色として塗っていきます。バーガンディにさらに深みを持たせていきます。トップコートのゴールドを指に取って、上まぶたの目の際に太めにゴールドを入れていきます。黒目の中心に置いたら、少し左右に浮かして目を開けた時にカラーが見える位置までぼかしていきます。ベースがかなり深みになるカラーなので、よりこのトップコートが綺麗に映えますね。続いてサテンのダークコッパーをブラシに取って、下まぶた全体に入れていきます。目の際にしっかり発色させて、裏目の範囲に滲むようにぼかしていきます。最後にトップコートのゴールドをブラシに取って、下まぶた全体にトップコートをかけていきます。
ブラシでかけることでそこまでギラギラせずにキラッとラメが輝く程度に塗ることができるので、こんな感じで散りばめていきます。はい、2パターン目のメイクはこんな感じで完成しました。2パターン目のメイクは深みのあるカラーを使ってグラデーションした上にトップコートをかけてツヤ感とラメ感を足してみました。ベースに塗ったマットのバーガンディのカラーがプライマーと合わせて塗るとかなりパープルのニュアンスが強く出たので、より大人っぽい印象のバーガンディメイクに仕上がったかなと思います。下まぶたにはダークコッパーのカラーを入れて少しだけ温かみをプラスすることで今っぽい印象のバーガンディメイクに仕上げてみました。深みのあるパターンも可愛いですね。最後にアディクトリップグローの035バーガンディをご紹介していきます。アイシャドウのレビューの時から塗っていて一度だけ塗り直しをしました。同時に発売された028のミンティーローズや他のアディクトリップグローと比較してもかなり発色がいい方で、明るめの赤みが強いバーガンディカラーがしっかりと発色します。アディクトリップグローの中では発色もかなりいいので色持ちもいいタイプですが、やはり少し時間が経つと塗りたてのようなはっきりとしたバーガンディカラーは落ち着いてピンクっぽい感じになってくるので、カラーの変化も楽しめます。リップクリーム感覚で使えるのに発色もかなりいいというところがいいですね。はい、ではこんな感じで11月18日発売のディオールクリスマスコスメ第3弾バックステージラインより009番のバーガンディと035番のバーガンディのリップご紹介していきました。アイシャドウもリップも先にご紹介させていただいた008番のカーキよりも発色がすごく良くて、特にアイシャドウはサテン質感のタイプもしっかりとカラーが乗ってくれました。バーガンディ系のカラーもトレンドなのでいろいろなブランドから発売されていると思いますが、今回のバーガンディはすごく配色が絶妙で、明るめのニュアンスも深みのあるニュアンスも楽しめて、青みと温かみのバランスもすごく良かったです。バーガンディ系のパレット一つ欲しいなと思っている方にかなりおすすめなので、気になった方はぜひお早めにチェックしてみてください。メイクについてのご質問やこんな動画が見たいなどございましたら、気軽にコメントやチャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは最後までありがとうございました。